53g。最初なんですけれども、53g のお湯を注ぎます。なぜかと言いますと、今 24g の粉を入れました。で、豆は2倍の水分を取ると言われているので 48g 注いであげて、プラス 5g っていうのがですね、その次の抽出を促してあげるためですね、コーヒーエキスを出してあげるために、5g プラスした、53g のお湯を入れます。2投目45秒からですね、真ん中から注ぎます。真ん中から外側で内側に戻る。次はなぜ真ん中からと言いますと、コーヒーの成分ってですね、真ん中が一番層が厚いんですね。で、このテミックスの形が円錐型で、外側を注ぎすぎてしまうと外側の皮が下に降りて抽出の邪魔をしてしまうんですね。なので真ん中を中心に進める。壁は先ほど言っていたんですけれども、作ってしまった方が真ん中からですね、お湯がなくなりそうになったら注いでいきます。次 250g ですね。これ大事なのが紙に通さない、お湯を通さない。なぜかというと、紙にお湯が伝ってしまうとコーヒー豆を通らずに外側から抜けてしまってお湯がそのまま落ちてしまう。そうなんです。味がやっぱり薄くなってしまう。なので壁を、壊したくなるんですけど壊さないように、壊さないのが大事。真ん中からケメックスは他のボンマックなどに比べて内側をもっと中心ですね。取り上げます。傾斜が急なので外側、先ほど最後外側を注ぎすぎてしまうと、外側の粉が暴れてしまうので、で円錐型で1点から抽出できるので、落ちるのがやっぱり時間が他のものよりもかかる。この落ちてる様も綺麗ですね。1点から綺麗に抽出していきます。ブレンドのどれも違うおすすめがですね。3分過ぎたぐらい。大丈夫ですかね。はい。ではですね、あとここ大事なポイントなんですけど、ブルーボトルコーヒーでは粉をお湯をですね落としきった状態でコーヒーの上のコーヒーを捨てますので、結構落ちきる前に捨てた方がいいっていう話も聞くんですけど、なんで全部落としきってからとブルーボトルコーヒーのお豆ですね、高品質なお豆を使ってまして、フレッシュなコーヒーなので、全部落としきったところ雑味やえぐみがそこまで出ないようになってます。で、なので、あと落としきる前に捨ててしまうとどうしても人の感覚になってしまって 350cc 落とさずに捨ててしまうことになるので、人の感覚だとレシピに忠実にはならなくなってしまうので、そこもちょっとシビアに、作ってます。では、ではですね、